なんだ、なんか狙ってんのか。ハウ。6球目もカットしました。品田、カウントは2ナッシングのままです。ここまで全てカーブの沢田、一発を狙うバッターの心理を読んだ見事な配球と言っていいんでしょうか。まあでも品田選手も徐々にタイミングが合ってきましたよ。ストレート待ちなのか。品田は狙いですね。え、カーブ狙いか。さあ解説者勝負だ。俺はストレート狙いと見たぞ。7球目来た。ストレートでしょ今の。打った。大きい大きい大きい。伸びる伸びる。場外場外じゃないけどホームラン。来ましたね。プロ初打席初ホームラン。すごくない？しかもサヨナラですよ。初打席来た。カーブレーキとの後のストレートですよ。ほらやっぱストレート。ソードバッターだと差し込まれるんですけどね。よく打てました ね。ワイバーンズの新たなヒーローが今夜誕生しました。